ぜひ。触覚は別にこれぐらいの、全体的にこれぐらいの長さなのかなって思うじゃん。ということで、よろしくお願いします。はい、まあ、なんですけど、ちょっと待ってくださいね。何を話しようとしたかというと、まず明日はみんな絶対見逃さないで、アンロケショールームスペシャル、イエイ。もう見逃した人は、どうしようかな。なんか怒りますって言っても怒られたいっていう人もいるし、パンチしますって言ってもパンチしたい、欲しいって人もいるし、どうしよう。ちょっと難しくなっちゃった。明日はとりあえず、はい、そんな感じです。ということで、ですね、なんだっけ、まあ、とりあえずみんなが思ってる以上に喋るので、そう、あの21時30分から22時までの時間にですね、結構いろいろ橋本喋ったりするので、3人でいろいろ喋るので、皆さんもう21時半からっていうか、にいつもチームメイトのショールームってだいたい21時20分ぐらいからね、ルームがオープンするので、20分ぐらいっていうか、その10分前ぐらいからルームがオープンするので、もう10分前に、てか8分前にいてください。はい、よろしくお願いします。ペコリ。そしたら忘れないでしょ。明日の妙夜は、待って、見れないんですけど、見れない。え、妙夜ってさ、あれに上がりますか、映像倉庫に上がりますか。待って、嘘でしょ、なんで明日なん。やばい、推しに怒ってる今。やばい、パンダさん、北里浩平さん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。妙夜って映像倉庫に残りますか。映像倉庫、確認します。劇場公演じゃないな、ショールーム。残らない。何時からしますか、ゆいさん。ちょっと待って、絶対さ、配信してる時間にするよな。
わかんな、わかんないわ。何時からするんだ。でも多分夜だと思う。マー君さん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。 A ダッシュさん、ハートありが、間違えた、かわいい、ありがとうございます。北陸新幹線が10月11月半額、いや違いますよ私も見た、11月に半額になるから。でもそれを変えるのが10月から始まるよって話で、半額になるのは11月だけです。はい、北陸新幹線事情は頭に入ってます。サットさん、ともゆきさん、北里浩平さん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。チームようちゃんさん、紫だるま、ありがとうございます。そう、半額になるんです。なんかたまにやるんだよね、北陸新幹線太っ腹うん、11月にね、確かに。また福井でねイベントやりたい。うん、富山イベント欲しいんですけどあれおかしいな山下さん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。そうだから、福井が一番だってイベントあるの濃厚じゃない？うん。いや、ないかもしれないけど、まあでもゆいさんの卒業コンサートがあるので私は出る気満々なんですけど、勝手に。でも出なかったら行くんですけど絶対はい、そうですね。はるきゃんさん、ともゆきさん、きさととこうへいさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。そんな感じですね。まあとりあえず明日はアンロケ見なさい推しからの命令は絶対、ありがとうございます。パンナさん、ハートありがとうございます。キュンです。マックミックさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。はい、よろしく、よろしくどうぞ。ティルディン、ヤッチンさん、タケニーさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。明日早く仕事終わらせなきゃ。仕事は早く終わらせましょうはい、仕事は秒で終わらせましょう。そう、明日はだから早めにね配信して
これ何のピンクのあれだろう、なんかあったっけ、 あれか、分かった。そろそろちょっと待ってね、さあということで4連休なんで？あ、休み取ったってことか、明日。明日は4連休になるわね。休むのは大事。休みは大事。見て、昨日いっぱいみんなに言われたから、可愛いコップに入れてみた。なんかおしゃれそうなコップだったからダメだったのかなと思って、うん、いや、コップの問題かなって思いまして、はい、昨日はリラックマ、今日はウサギさん、すごい、私あれできます、なんだっけ、忘れた、母音だけで、ネモハモ、おいおおあおあおあおおあおあおあおおあおいいえおわあえええおいいあおうあういいあああえおあおううあ、ほら得意なの、さあ、じゃあちょっと時間、時計、まあみんなは私の音聞いてやってくれって感じなんですけど、はい、秒数はまた上に表示しますね。え、どうしよう、前みたいに2個分表示だから30秒ごとの2個分表示させるか1個分にするか迷ってる。181日ありがとうございます。みんなどうせ私の音聞いてやるから多分そんな関係ないんだろうけど、へへへ、うん、明日のショールームで韓国人の方を釣るなら韓国語を少し勉強しとくべし。私はね、韓国語で自己紹介ができるんですよ、実は。トキチョロンポンポンチワダニヌンガスハルカムサハムニダウドラドナイモチンダビットジャンプロヨロブンドロエゲセンギンヌミソルルズルコヤ富山ヘイハルピョンイラゴハヌ橋本ハルナイムニダ、ほらこれしか喋れない。ここしか喋れない。うん、あとは喋れません。待って、どうしよう、
2個分1個分どっちがいいと思いますか。まあ、どうせとか言ってまあいっか。じゃあ2個分にしますね。きっとみんな私の音で判断すると思うし。あ、だからまあそんなにね、多分時間がないとしたとしても明日の待って、まずはい、あれしました。時間を変えましたので皆さんぜひ見て押してください。ちょっとでかいか。そうなんだよね、なんかこんなにね、なんかあれだから言ってるとちょっと長いから、なんか富山編へハルピョン今ご飯の橋本春菜イムニだとかくらいならなんか言ってても短いかなみたいな感じなので、はい、でもこれしか喋れません。オンリーって言います。ノーオンリー。これしか喋れないよ。ムジカのバナナちゃん、クロロロシルフルさん、タイさん、ありがとうございます。どうなんだろうね。ああ、色変えられちゃった。PA するよ。ひーちゃんに違うよって言われるかもしれない。違うよ。はるちゃんそれ違うよって。うん。あら、上がられちゃったよ。ともゆきさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。マジカのバナナちゃん、母さん、対戦ありがとうございます。ピーヒャラピーヒャラパーパパラパーピーヒャラピー。配信始めました、言うの忘れてた。755で、皆さんぜひ日本語でもいっぱいコメントしてくださいね。私が読めるの日本語しかないから。頼むよ。頼むよ。うん、私はカタカナとなんかあれ、そのリズム感というかそれで覚えてるだけなので、自分の日本語じゃないや、自分の韓国語は、自分のキャッチフレーズかなので、あの読むこととか書くこととか他のやつ読むこととかできないので。はい、サトルさん、ハートありがとうございます。キャナヤさん、ありがとうございます。森のパンダさん、サットさん、大勢ありがとうございます。
iPad に関してはまず、まあ、ミニにするのか iPad にするのか、とにかく現物を見ないとっていうことになったので、現物を見てからもう一度考えたいと思います。ただそんなこんなしていると気づいたら発売だよってなっちゃうので、やばいやばい、早めに見に行かなきゃなと思ってるんですけど、だって 10. 何インチがでかいでかいって言ってるかもしれないけど、そのでかいは本当にでかいのか。私の心は9割 iPad なんですけど、普通の、そう、無印。なんかいろんなサイト見て、なんか結局私が使う使い道だと全然 iPad 無印でも対応できるなって思ったので、そう、なんなら3つ前ぐらいの iPad とかでも対応できるんですけど、まあ、サポート的な問題とかもあるので、さすがに新しいのにしようとしてるんではい、すみちゃんハートありがとうございます。キュンダンさんありがとうございます。そう、それで、すみちゃん、つっちーさん、いしさん、対戦ありがとうございます。ありがとうございます。ママピョンとは話して、ママはなんか買うとしたらミニのピンクでみたいな、うん、って言ってました。そう、でも買うとしたらだよって、そうそうそう、明日表参道に取りに行く。あ、もう、え、明日発売なの？いつ発売かもしれない。うん。お、一人抜いた。そうなんだ。店頭掲示も明日から。あ、マジ？そうなの？じゃあ明日ちょっと東京のアップルショップでも行ってこようかな嘘嘘。ゆりやさん、すみちゃん、ハート、ハートじゃない、対戦ありがとうございます。ありがとうございます。そう、私的にはそのサイズ感だけを見るために、あの、まあ、現行の販売されてる 10.2 インチって言われてるやつを見に行こうかなって思ってたんですよ。そう、今の iPad とかじゃなくて、まあ、昔の iPad でもいいから、サイズ感だけ知りたいなと思って行こうとしてたんですけど、そうなんだ。じゃあ明日からもう出るんだ、店頭に。知らなかった。ともゆきさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。じゃあさ、それで聞けるかもね、ちゃんと。そのもしも行ったとして、東京の
箱に行こうとは思ってないですけど、アップルショップに行こうとは思ってないですけど、ちゃんと発売されて店員さんもしっかり知った上で、なんか私ってこういう用途で使おうと思っててみたいな聞いたら、うん、確かに。タムさん、タマゴさん、対戦ありがとうございます。ありがとう。そうだって店員さんたちもさ、その手に取らないとさ、どういう用途で使うとか分かんないじゃん。だからそう、店員さんに聞くにも聞けないから、それもありか。そう、もともとは型落ちのやつを、型落ちのやつで大きさをね見に行こうと思ってたんだけど、明日から出るんなら聞けるね。うん、でもドボンやるんですよとか言って、なんだドボンドボンってなんだってなりそう。ゲームとって言わないと、ドボン店員さん汗汗しちゃう。どういうゲームですかって聞かれたら、確かに、ね、なんかえバンバン系じゃないですって言います。バンバン系じゃなくて、なんか対戦、マッチング対戦系ですみたいな。はい。あ、誰もいない。あ、このゲームなんですけどって目の前でさ、あのやり始めて、本人登場って出てきて、おもろ。おもろすぎる。さすがに。の、チャケちゃんのビンゴカード使ってる人いる。チームようちゃんさん、ハート緑だるま、ありがとうございます。おドボンなら最新機種はいりませんって言われたら、私が今持ってるの iPad mini 3なんですけど、それでもいらないって言いますかって聞きますね。はい。あ、それでもいらないってあなたは言いますかって聞きます。はい。あ、それは必要ですねって言われちゃう。サプライズレバーさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。サチピョンさん、対戦ありがとうございます。あれだ、私のカードだ。すごい。こんにちは。てか店員さんって買ってほしいんじゃないの？そんなもんじゃない？だからむしろ買わせたいんじゃないの？
AKB なのに可愛いんですねって言われそうだ。ムカつく。 AKB だって可愛い子はいっぱいいます。よく見たらじゃなくて可愛い子はいっぱいいます。よく見なくても可愛いです、みんな。はい、 iPad ミニを、ミニiPad ミニ進めそうだって。どうでしょうね。ゆうゆうぴょんさんとキュウリさん、ウッキョンさん、大勢ありがとうございます。ネモハも踊ったら安くしてくれそうだって変な人だと思われます。ダメですよ。うわ、私にドローするよ。いや、よくね、よかった。Hey, what's up? すごい、2人いつも当たるね、おもろ偏差値いくらで、急に偏差値？え？でもこの偏差値ってさ、私がなんか、いや、この間なんか話し合わされたんですけど、なんか今後の人生に今の偏差値ランキングは、なんか大学の偏差値ランキングは必要かっていうか影響するかどうかみたいな、そうっていうことについて話し合わされたんですけど急にね、なんか思ったんですけど、いや、私的にはそのまあ宇治原さんとか伊沢さんとか、そうやって東大卒、京大卒って言って、なんかその学歴を武器にして、そう、お仕事をしたりとかする人だったりとかには多分関係あるかもしれないけど、正直偏差値ランキングなんて私そんな知らないしと思ってしかも今聞かれたけど、私の偏、その偏差値とかって多分高校卒業の時の偏差値じゃないですか、今私がパッて言えるものって多分そう、だからなんかねえ難しい。プディングオンさん、キュウリさん、大勢ありがとうございます。そう、だから難しいと思ってへへ思いました。七志さん、山内さん、ラスカールさん、対戦ありがとうございます。ラスカールさんは視力低かったんで勝ちます勝ちます。はい、本当に名前ない、空白なんです。ハート、うん、大好き。パンダさん、サクタロンさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。ごめん、ここでは初めまして。春菜ちゃんめっちゃ可愛い。昔から見てるけど、ますますか。ありがとうございます。イエイ
学歴は会社に入ってどのようにでも変えられるよ。お、すごくない？私有言実行しましたよ。今ラスカールさんのことをドボンしました。有言実行やればできるやつ。よっしゃ。言葉にすると叶うって聞いた。もうすぐ1億。サットさんハートありがとうございます。キョナヤさんありがとうございます。ダメ、一押し力がそんなにの人をこうやっていじってるとみんな一押し力低くしてくるから、一押し力高い方を褒め褒めします。今後はペルチャングさん、北里光平さん、ハート、ハートじゃないや、大勢ありがとうございます。あ、ペルチャングさん1200も一応ありがとう。私今自分の一押し力いくつなんだろう、わかんないけど、もうやっぱやればできますね。えらい、素晴らしい、本当に髪きれい。あ、違った、それはそれは違った。ハチさん、山内さん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。私もね、褒められて伸びるタイプの人間なんで、ファンの方も褒めて伸ばしていこうと思ってます。伸ばしていこう。上からだな。お、てるちゃんがさん上がっていきました。よいしょ。いた、ボンさん、大勢ありがとうございます。ボン私は今自分の髪を視点、そう、このなんていうの、あれの中で一番一押し力が高い方を褒め褒めしていこうという回でございます。どんな回、はい、よろしくお願いします。中心さん、ハート、サクタロさん、ハート、ありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。ハチさん、かわいい、ありがとうございます。イエイ。まあでもその来月のためにこれまでの一押し力のじゃなくてビンゴの一押し力の方を頑張ってあげてるんだっていう人もいると思うので、まあそういう方は来月か分かんないけど勝手に来月だと思い込んでるね本当に全くスタッフさんからも来月ですとかも言われてないので、そう、いつか分かんないけど、まあ来月じゃないっていう、まあ、この配信での相違。乾さん、優吾さん、対戦ありがとうございます。わあ、乾さんの一押し力がめっちゃ高い、王冠ついてた、ありがとう。ぜひ上がってください、私より高い。って言っとったら乾さん全然出させてもらえてない。あ、ね、嘘、わからん、やめてやめて。あ、乾さんがドボンされちゃった。お話し会の時もドボンしてる、それはないです、仕事は仕事仕
仕事は仕事、ちゃんと分かってますみんなはしててくださいみんなはあのたくさんしててくださいクラムさん、なるなるっちさん、大勢ありがとうございます。お、なるなるっちさん一応視力高め、ありがとう。ドボンも仕事の、まあそうだけど決まってる、そのなんて言うんだろう、みんなの前での、まあドボンもみんなの前での仕事なんだけど、難しいな。そんな感じ、やっぱりそんな感じ、むず何喋ったらいいんだろう、むずあ、ドボンされてる、かわいそう。腕を大きく振って背伸びの運動から、はい、今日はホークスが勝ちました。ホームラン打ってくれて、みんなよくやったよレクサーさん、ハルキャンさん、大勢ありがとうございます。どっちも一押し力高い。しかもハルキャンさんと私持ってるカード一緒、一押し、なんていうの、一押しカード一緒。レクサーさん私と同じくらいあった。サトルさん、赤バラありがとうございます。ふん、飛ばされた。そしてピョンズが飛ばされた。まずは3位目指してね、ホークスには頑張ってもらいたいですね。はい、なんか昨日、ゆいさんの配信時間まだ分かりません。待って、今までずっと頑張って検索っていうか調べてくれてたの、ありがとうなんて優しいんだなんだっけ、待って、この人合わせに来てる。この人合わせに来てる。プンプン。別推しの私のファンの方をさっきドボンした人。月が綺麗ですね。さん、大勢ありがとうございます。私もそう思います。わ、しかも月が綺麗ですね。さん、オートだし。絶対オートだし。ねえ、反応してよ。あ、してくれた。優しい優しい。分かってんだかな、素性は。うん、上がってたし。上がっていきました。これで当たったらもうマジ。ああ、よかったね、当たんなくて。マジもうこうなってたからね。てちてちさん、大勢ありがとうございます
こうなってたよ。怖っ。テレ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 。その顔が出たらさっきの人、あ、もう名前忘れた。もう名前忘れた。ピョンズじゃない人の名前を入れる脳みその余白はありません。ピョンズになってください。はい、待って、スタンプ、あ、スタンプ押されるとね、カードが見えないから押しが分かんないんだよ。あ、 YSA733 いちごプリンぴょんさん、大勢ありがとうございます。ありがとう。チームようちゃんさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。ね、まあ、わ、優しい。YSA733 が多分私にドボンできたんですけど、ドボンせずに去っていきまい、去っていってはないけどスルーしてくれた、多分分かんないけど、そんな気がする。やめてって、しないで、ありがとう、もう一回してくれた。なんでこんなに忖度されてんだ。あ、でも私はピョンズにドボンを食らわすね。ドボン、ごめん。親密度上げたから許して。親密度上げといたから許して。たかちゃんさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。ガビンさん、大戦ありがとうございます。お、 YSA733 ありがとう。大戦 GG、2回もドボンスルーしていただいてありがとうございます。おかげで勝てました。こんばんは。2連続ドボン、頭いいからさ。本当はドロー3出そうとしたんだけどさ、ドロー3出したらね、12なんだよね。8と4と3持ってたから。でも12ちょっと前に出てたからさ、次の人が出す危険じゃない、出す可能性はないなと思ってさ、本当は3出したいところ 4出してさ、11待ちしてたらさ、隣の人が11出してくれてさ、ドボンできた。頭いいから。みやこさん来てたとこ、へいさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。 KTAK さん、テチテチさん、
純一さん、対戦ありがとうございます。出されたカード全部覚えれば勝率上がるやばくない？脳みそどうなってんだこいつって感じだよ。うん、絶対的に脳みそおかしいよそれ。すごいすごいいい意味のおかしいね。そう、素晴らしい、記憶力が甚だしい。甚だしい。一回エクセル使って似たようなことをしようとしてた。私はトランプを使ってやってました。はい。一時期トランプ使ってこの人これ出した、この人そうやってました。めんどくさくなって1時間くらいでやめました。パピコさん、山内さん、大さんありがとうございます。山内さんはもうすぐ私の虹星コンプリート。やめて、やばい、あ、優しい。かよよんさん推しさんが多分ドロー3、2枚をあれしてくれた、スルーしてくれた、優しい。コバさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。タイさんありがとうございます。こちらこそありがとうございました。また遊んでね。スキップするやつはお仕置きだ。すごい、ドボンドボン、上がり上がり、4連続1位、やったね。忖度されてんのか強いのか。まあどっちもかな。うん、丸字から丸々字って書いてあるやつ、あ、ちょっと待ってね。それはその字って書いてあるやつを秒に直して、そう、その2つの秒数で私はドボンのスタートってところを押しているよっていう話なので、私と一緒に対戦したいなって思ってくれてるとしたら、その丸秒と丸々秒の時にその対戦スタートっていうボタンを押してくれたら、もしかしたらハルピョンと当たる可能性が高くなるよっていうあれです。はい、ちょっとこっちの携帯、まあいいや。コバさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。そう、だからぜひ私のカードセットしてその秒数で押してみてください。ペコリ、クチュンさん、 KHANKLUAY さん、ウッキョンさん、対戦ありがとうございます。バイバイ。負けてはないけど1位になれなかった。ティーティー、お、1億突破、あと5分でお守りが、お守りが切れちゃう。
ジョワルさん、サクタロウさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。スミちゃん、ヨウタさん、大戦ありがとうございます。おスミちゃんは王冠、王冠さんです。一押し力王冠さん、拍手。大好きやでって言われても、他の女のスタンプ使ってんのか。メンヘラ、メンヘラ。すまんの。ピョンズじゃない方をドボンしました。パンダさん、ハートありがとう。キュンです、ありがとう。ショートさん、赤だるまありがとう。キムチアイオーナーさん、ミラーボールありがとうございます。ちょっと待ってね、これ押したら歌います。ありがとう。カムサハムニダシェイシェイ、コップンカーシンカム、メルシーボク。そろそろ増え、シェイシェイ増やそうよ、増やそうよとか自分で言ってる。はい、心はかなか、会いたい会えない、私たちはすぐそばにいるのに、心はそれ以上離れている。ありがとうございます。ミラーボール気持ちいいもの、ありがとう。マコリンさん、対戦ありがとうございます。お、ナイスアシスト。君を町田さんと任命しようじゃないか。やめてください。やめてください。自分で言ったのに。2連勝。ポイントガード、なんか、え、なんだっけ、ちょっと待ってね。あ、思い出した、思い出したから押したら言いますね。今度、来週の東大王にエブリンさんが出るんですよ。はい、来週3時間スペシャルらしいんですけど、エブリンさんが出るんですよ。もう引っ張りだこうと思って、え、しかも絶対ひろみさんとか好きそう、エブリンさんのこと。うん、だからもうまた、もうちょっと練習して。練習、私もちょっとバスケしてこようかな。そしたら東大も出れるかな。サクトロさん、ハットありがとう。キュンです、ありがとう。いや、本当にでもおしゃべりが上手だからね、めちゃめちゃに。母さん、のいちさん、大変ありがとう。言ってなかったよね。いや、本当に私もポイントガードで、え、でもそしたら町田さんと一緒に出れなくなる。でも町田さんと一緒に出たら、多分私町田さんのこと見すぎて言えないから、できないから、やる、その試合出るときは試合、あれのときは町田さん、見るときは町田さんにしないとダメだ、ダメだとか言って。はい、
ない。チームようちゃんさん、黄色だるまありがとう。いや、この間っていうか15周年の時の楽しいばかりが AKB のさあったじゃないですか。みんなで出たやつ、 AKB 単独のみんなで出たやつあったじゃないですか、覚えてますか。君と虹と太陽とをカニを基準で出てきた感じでやったやつ、やった時のあれのコンサート、多分覚えてる人もいると思うんですけど、なんか久しぶりにそれが出てきて、そう TikTok で流れてきて、そうこの時のなんか峯岸さんの出方とかやっぱ同期とかっていいよねみたいな感じで TikTok のおすすめに流れてきて、それ見て、ああそういえば私この時法定速度と優越感をゆいさんの真後ろで踊ってたんですね。そうで、あちこち聞こえるクラクション、うん、なんだっけ、ちょっと待って、お守りしよう。負け犬たちの遠吠えでしょうっていう振り付けの時に、その真ん中のなんかバンバンバンってやってる人たちに倒されましたわーみたいな感じで、助けてみたいな感じでやる振りがあるんですけど、その時もゆいさんが斜めセンター寄りにいたんで、もうずっと見てた。うん、その時はファンの人はその見る振りじゃないから、そのとにかく真ん中ら辺を見てればいいから。そう、あ、ゆいさんがいるって思って見てました。で、法定速度のサビが真後ろで踊る時だったんですけど、ゆいさん以上にやろうと思って、もう相乗効果なんかの時に言ってたんですけど、あれか、ワンセブンライブさんのコメンタリー対決みたいなやつの時に言ってたんですけど、それはその別のコンサートの法定速度と優越感をやってる時に、その他の方が言ってたのが、ゆきりんさんがすごい真ん中でめちゃめちゃ元気いっぱいで、この腰こうやって振ったりとか上半身も頑張ってすごいやってるからこそ、その私たちもやらなきゃってなって、よりもう全体の振りの迫力が上がっていくよねみたいな話をそのコメンタリーの時にしてて、そう、それで、あ、私もそういえば単独の TDC 単独コンサートの時、その5月のじゃなくて君虹のやってた時の単独のあれの時に、そういえばゆいさんの真後ろでゆいさんよりもやろうって思ってやってたなと思って、そう、それをちょっと長話になっちゃったんですけど、ふと思い出しました。ゆうさん、にゃこさん、大変ありがとうございます。はい、長いんだよね私の話って。エブリンさんの話は簡潔短い面白いだからいいんだろうな。私の話って長いんだよな、むずいな。でも笑いを取りに行ってるあれじゃないからあれだよね、笑いを取りに行くやつだったら短くないとダメだけど、なぜかピョンズと当たらない。ティーティーピエン、やばい、監督男子代表になってたよね、また別だからね。なんかおかしい、文脈おかしくなっちゃった、やっぱね、監督
トムさんが男子代表でプレーしてる選手みたいになっちゃってるから、それだとうんその文脈だと、文脈っていうか文面というか、なんていうんですか、その文だと男子代表でプレーしてる人になっちゃう。トムさん何してるんですかって言いながらプレーしちゃってるから。白身さん、対戦ありがとうございます。ありがとう。お、一押し力もめっちゃ普通に高い。ナイスナイス。ワニのカードを使ってくれてる。北里光平さん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございますいや、いいよ、ありがとう、面白かったから嬉しいです。なんか昨日、昨日かな、一昨日、昨日忘れたけど、昨日か一昨日もドバンしてた時に、なんかめちゃめちゃ泣きスタンプと怒りのスタンプ使って来られて、え、もう全部に対してずっと、もうなんか情緒不安定なんだなこの人って思いながら対戦してた面白すぎる。面白くはない、大丈夫って感じだけど。カーッとピョンドさん、あっと読んじゃった。パンダさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとう。チームヨーちゃんさん、黄色だるまありがとうございます。そう、なんか何に泣いてんのか何に怒ってんのか分かんないけど僕ですって来たんだけど、ウケる、本人いた、やめてくださいやめてください、なんかしたかなって思っちゃう。本人いたやばいはずテオネオさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。ハムカツさん、すごい、ずっと姉ですって言ってんだけど、姉ちゃうやろあなた。ハムカツさん、対戦ありがとうございます。ずっと姉ですって言ってんだけど違うわそういうことか、そういうことか、よくわかった。ハムカツって名前で、 あなたの姉ですよってやってんだ。そう、トムさんのスタンプ使ってる、おもろ、センスある。誰かわかってるけどね、これぐらいの対戦数だったらある意味合ってる、それな。でもあなたは本物のハムカツではないうん、本当におもろすぎる。こうして推しを笑顔にする、上手ねガビンさん、またまた対戦ありがとうございます。フライングゲット、今起きた。タカツンさん、さっきまでユキリンさんの話してたのに、もう遅いよもうしないよ。映像倉庫さんで見てプディングホミーさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。さっきまでユキリンさんの、まあちょろっとだけどね、さっきまでというかさっきユキリンさんの話してたのに、カラオケ流したら映像、あ、流そうかな意地悪、意地悪
なんて意地悪なんだ。リンゴミーさん、マックミックさん、ハートありがとうございます。キュンです、ありがとうございます。あさっす。お、カズさん、ウッキョンさん、カーさん、大勢ありがとうございます。ありがとうございます。なんか疑問なんですけど、なんか私の後半の話あんまするの良くないのかな、わかんないけど急に不安になるやつ。私の友達がなんかワクチンを打ったんですけど、ファイザーなのに、でこれまで一回もそのなんていうの、かかったこと、感染してないはずなのに、高熱一回目からボーンって出たって言ってて、本当にかかってないのっていう話そうで、2回目打ったけど今倒れてますって来たそう、あ、やばい、飛ばされそう。そう、でも聞いたらなんかなんか 2%、 え、何パーセント、 4%、 え、何パー、何パーの人が、何パーセントの人がその1回目からお熱ボーンってなるらしいからみたいな、その何パーセントになったわって言ってました。どうまいって、会社の人も1回目で倒れたね、多分そういう方も。全然終わらないこの対戦、超長いんだけど長すぎ。おめでとう、ありがとう。見て、触覚生えてる、かわいい。私1回目で元気出た、それは意味がわからんのよね、元気出るのはよくわからんのよね、どういうこっちゃどういうこっちゃ。触覚、あ、元気なくなった触覚よし、藤川のバナナちゃん、一応視力低くてごめんさん、ラスカルさん、大さんありがとうございます。いや、今時間はそれに圧倒的一押し力ですが、一押し力低くてごめんは受けるな誰だろう
ピオン、あ確かに今上がり率ってどれぐらい、ね、やめてね、それしたらバーストする、危ない、よかったよかった、熱出るのは若いね、若い女性が多いって言いますよね、その子も若い女性な、若い女性同級生の子だったので、同級生の子だった、その昔そう若い女性、ですね。対戦ありがとう。作太郎さんハートありがとう。キュンです、ありがとう。そう聞くけどね、どうなんだろうね、実際どういう人が熱出てどういう人が熱出ないとかわかんないね。でもなんか前になすなかさんたちと収録させていただいた時にそのワクチンの話が結構そのみんなでしてたんですけど、みんなでしてたっていうかスタッフさんとその私と中西さんの3人で、3人じゃないとスタッフさんもう一人とマネージャーさんとでしてたんですけど、そうなんかそのスタッフ、とあるスタッフさんは全然もう1回目も2回目も元気みたいな、そうおげーと思って、でも確かに若い女性じゃない、ないですその方うん、サットさん、マコリンさん、北里康平さん、対戦ありがとう。ドロー2回っちゃったんだけど、いらないんですけど、ありがとうございます、ドロー2いらないんですけど、意味のある泣きスタンプは意味ありますねえ、色変えられたし、もう元気ない、めっちゃいじめられる、誰かリバースして、おこ、メイクの成分が原因の一つなんじゃそりゃ、え、じゃあメイクしてるとダメってこと、じゃあえ嘘はやめてね公の場だから一応私の配信、うんあんまり、そうやばいやばい、私もさーって読んじゃったらあれだからやめといた、今ここで止めといた。アシストマコリンさん、アシストありがとう。でも色変えられたり泥食らったりしたんですよね、マコリンさんは優しくしてくれてありがとう。タムさん、大勢ありがとうございます。今日1回目打って熱が出て、お、若い女性でしたっけまあでも何かによるよね、でも若い、でもあれ若い女性ですか、待って、これ私が食らったらバーストするんですよ、もうすでに、でも多分このまま私がその次の方に送ってもバーストなんですよ、どうしましょう、こういう場合はごめんなさい、私は悪くないです、このあやみんちゃん推しさんが悪いんです
私は悪くない。私は悪くない。私は悪くない。乾さん、大勢ありがとうございます。ドロー2が一周してた。山内さん、ありがとうございます。もうゼロにってならないのかな。完全ゼロ。無理なのかな。結局インフルみたいに毎年ちょいちょいって出ちゃうのかな。どうなんだろう。北里浩平さん、ミラーボールありがとうございます。コロナゼロは無理らしい。そうなんだ。ピエン、離れているこの手を伸ばしたって触れられないぬくもり。愛は記憶の中で眠る。ありがとうございます。いちごプリンぴょんさん、ゆりやさん、大変ありがとうございます。パンダさん、ハートありがとうございます。今平泉成さんみたいな声出しちゃった。あ、ドボンされなかった。優しい。多分いちごプリンさんだな。ありがとう、いちごプリンさん。これモノマネ秒少々そう、はい、そろそろ終わりですね、時間的にも。うん、森のパンダさん、作太郎さん、ハートありがとうございます。ハートじゃない、対戦ありがとうございます。森のパンダさんは今一押し力めっちゃ高かったんですけど、私とドボングランプリみたいなやつでスペード争ってますね。争ってた。もう私が颯爽と抜きました。明日はお昼頃にみんなも多分会社とか学校とか、まあ学校だとちょっとあれかもしれないけど、お仕事とかがあると思うから、そのお仕事の方が見れるようにちょっとお昼休み狙って配信したいなって思っているんですけど、まあ準備とかもろもろちゃんとできないと配信もできないので、準備もろもろしてできたらいいなって思ってます。はい、そのままスペードで回して。なんで変えたの？
森のパンダさんがめっちゃ忖度してくれてる。さっきからスペードに変えてくれてありがとう。もうでも私クラブでいい。やーこさんハートありがとうございます。キュナイスありがとうございます。上がり、わがままは、わがまま言うのは可愛いじゃん。うん、忖度かける忖度かける忖度の勝利やった。じゃああと2回やったら終わります。可愛い子がわがまま言うのが可愛い。あ、やべ入ってないわ、やべ。あれ TikTok コメント返信来てませんって来たんだけど、したよ私この人にも。どっちにしよう、こっち。すみちゃん、てちてちさん、花えもんさん、大勢ありがとうございます。さくとろうさん、まこりんさん、ハートありがとう。キュンネスありがとう。チームよちゃんさん、ハートありがとう。キュンネスありがとう。ドボンされました、されましたって、されてないのにされた、されたって言っちゃった。そしたらされた本当に。待って、私この人にしたんだけどコメント返信してない。え、したよ絶対、私したしたもん、全員した。あ、待って、適当に押しちゃったし、多分38秒じゃない、やべ言っちゃったし。なんかもうよくわかんないけど、光さん大佐ありがとう。最新のやつに来てない、あ、そういうことなのかな、最新のやつには誰もしてないね。あ、待って、ほんとだ、返信できてなかった、いいねしかできてなかった、この方ごめん。あれ絶対送ったのに、私なんか送ったんだけど、なんて送ったっけな、送り直しとこう。やばい、ドローツリーが来る。返しとこう。返しときました。上がり。ごめんだわ。ラス2か1。2から数値か、あ、触覚じゃーん。はい、見て触覚、これが本当の触覚。はい、ユリアさん、世間の大坪さん、サットさん、大佐ありがとうございます。すごい、サットさんはめっちゃ一応視力高い。
高い、3人とも結構。うん、その中でも一番高いのはセットさん。あれですね、ここに紛れたのがよくなかったとか言ってあれだけど、そう、多分他の時に会ってたらもしかしたらみんなとあれだったけど、高いってなったけど、一応視力はちょっとずつ上げていきましょう。なんか今 TikTok でなんか下に画面あって2人で踊るみたいなやつが流行ってるんですけど、なんか友達いないから2人で踊る人がいないから流行りに乗れない悲しい。ごめんって言われちゃった。サットさんいいですよ、私より一応視力高かったんで全然上がってください。全然あのどれだけでも上がってください、皆さん全員。はい、ピョンズ、私のカード使ってくれてる人は上がっていいよあと2回かな。ハートのあれ的に、クチュンさん、竹蔵さん、大勢ありがとうございます。お、クチュンさんありがとう。なるほど、はい、でもハルピョンが上がらないでって言ってたら、ちょっと、え、かわいい、待って、 GU、 かわいい、うさぎ。でもそうなんだよね、いや、わかるわ。何言ってんのって言われそう。いや、わかるわ。そう、GU のラウンジパジャマみたいなやつなんですけど、なんかあのね、可愛いんだけど寝るとき耳邪魔ないよなっていう。そう。恐竜、怪獣パーカーも可愛いしすごいあったかいし機能的にもバッチリなんだけど、寝るとき尻尾がマジで邪魔なんだよねっていう話うん、わかるわ。橋本春奈、いきまーす。アムロレイちゃん、寝るときはあの
たくさんのファンの方が、うん、ファンの方が、うん、たくさんのファンの方がたくさんくださったパジャマで寝てます。はい、重宝してる。ということでランキング読みます。対戦中だけど、サプライズレバーさん対戦ありがとう。それではいきます。1位北里公平あといろいろとすみま…どうした何に謝られているんだろう。私はなんかしたのかな、悪いこと。なんかわかんない、私にかもじゃないかもしれない、謝られましたあ、ありがとうございます。2位パンダさんありがとうございます。3位ともゆきさんありがとうございます。4位チームようちゃんさんありがとうございます。5位サクタロウとハルピョン神尾氏ハート今日もキュンでした、ありがとう。6位マックミックさんありがとうございます。7位ニャーコさんありがとうございます。8位A ダッシュアットピョンズさんありがとうございます。9位コバさんありがとうございます。10位山内さんありがとうございます。11位ハルキャンさんありがとうございます。12位カーアットピョンズさんありがとうございます。13位スミちゃんアット数年前の握手会と比べたらウィンクが上手上手くなったよな、もちろん。ちょっとこの後あと3分間はちょっとランダム回ししていきます、ごめん。そして本日のラッキー8、88位はですね、デリリリリッディリーマスターアットキレパンダさんありがとうございます。ということで皆さん本日はありがとうございました。そしてたくさん対戦とかしていただいたり、遊んでいただいてありがとうございました。やっぱりねピョンズと久しぶりに時間をさせてもらったんですけど楽しいね。知ってる人と対戦するのはやっぱ楽しいね。私のことを推してくれてる人と対戦するってのは楽しいなって思いました。あとなんか一押し力低くてごめんなさいって言ってる方が結構何人もいるんですけど、まあ大体そういう人ってまあちょっと他のメンバーのカードをセットしたりとかしているので他の時とかにその自覚があるんだったら私のカード育ててくださいはい、ということで皆さん本日はありがとうございました。最後にキャッチフレーズをして終わりにします。はい、ウサギのようにぴょんぴょん飛び跳ねるのはハル、ありがとうございます。今日も自慢のラビットをジャンプであなたにきっと期待がお届けしちゃう富山県代表ハルピョンことはしもたらなでした。皆さん本日はありがとうございました。明日お昼頃に配信します。そして夜アンロケ見てね、絶対アンロケのショールーム配信も見てね。それはもう絶対の絶対の絶対。おやすみー。